羽生の姿が見えました。昨日の波乱のショートから一夜明けて、これからいよいよ男子のフリー後半グループの直前の公式練習が始まるところです。まあ、本人は昨日の結果にも羽生切り替えられると思うと話しました。今日はフリーを思いっきりやるだけと話しています。そしてその羽生とともにこの後半グループ、こちらトップに立ったのが村上大輔。今日のフリーは XJAPAN YOSHIKI さんの名曲で滑ります。さらにはパトリックちゃんも含めた優勝争い、表彰台争い、全くわからない中でいよいよこの後後半グループ登場してきます。後半グループ最初に登場するのが羽生結弦、2番手がチェコのイハル・ブレジナ、3番手カナダのナム・ニューエン、4番手アメリカのアダム・リッポン、5番手カナダのパトリック・チャン、そして最終滑走が村上大輔となっています。後半グループ気持ちを込めて日本勢2人練習をしていますが、その他の海外勢ご紹介していきます。ショート5位、チェコの25歳ベテランのミハル・ブレジナ、2011年にはグランプリファイナルに出場した実力者。そしてショート4位はカナダナム・ニューエン、17歳、この人は羽生のチームメイト、昨日に続いて4回転を決めることができるでしょうか。そしてショート3位がアメリカアダム・リッポンです、25歳、トップ村上とはわずか 0.52 の差、2年ぶりのグランプリシリーズ表彰台のチャンスがさあ巡ってきました。トップ村上から6位羽生まで 7.63 の差、大混戦の男子シングル、注目の優勝争い。さあこの後は羽生結弦勝負の時間が迫ってきました。まあ、この放送席から見ていましてもいつもの羽生の表情にここからは見えます。昨シーズンも数々の困難がありました。その中で一つ一つ乗り越えてやってきた羽生です。さらに昨日のショートでは2位につけましたパトリック・チャンです。村上を追ってのわずか 0.07 差での2位、この復活の優勝となるんでしょうか。そして羽生チャンを迎え撃つのがショートトップの村上、今日は4回転絶対に決めたいですと本人も話していました。この後 XJAPAN YOSHIKI さんの曲に乗って思いを込めた演技が控えています。大混戦のこの男子シングル、果たして勝負の行方は。選手たちがリンクを後にして、さあ羽生が一人残ります。ピーンと張り詰めた緊張感の中、羽生とブライアン・オーサー、信じてな、自分を信じて。さあ羽生結弦、昨日の6位はまさかのショートでした。会場はどよめきに包まれました。ショート終わってトップとの差 7.63。 今日は陰陽師阿部の生命を演じます。世界中が注目する羽生の新しいプログラム。羽生の曲は映画陰陽師より生命、冒頭から勝負のジャンプが続きます。まずは4回転サルコー、4回転サルコー見事に決めた。そして昨日決められなかった4回転トーループと続いていきます。4回転トーループ今日は成功しました。片足のターンからトリプルフリップ、4回転2つを含め序盤のジャンプは全て成功。輪の持つ力強さ、そして繊細さ、
自分にしかできない演技をしたい、そう話した羽生です。それぞれのポジションの回転数もいいですね。ステップシークエンス、平安時代の狩り衣をイメージした衣装です。悪霊と戦う陰陽師を演じます。叶わなかった挑戦、後半に4回転2回転のコンビネーション、4回転トーループ、ダブルトーループ、しっかりと挑んでいきました。次も大きな得点源、トリプルアクセル、シングルトーループ。2つ目が3回転の予定が1回転になりました。片足のターン、チェンジエッジからトリプルアクセル、シングルループ、トリプルサルコ。これは大丈夫。トリプルループ。トリプルルッツ。最後のジャンプで転倒がありました。強いステップです。大きな大きな手拍子が起きています。から入るコンビネーションスピン、これも難しい入り方ですので、レベルを上げる要素となります。これが羽生結弦の新しい挑戦です。昨日とは全く違う姿を見せてくれました。また強い強い羽生がこのリンクに帰ってきました。後半の4回転ジャンプ、手はつきましたけど、はい、決めましたね。そうでしたね。途中わずかなジャンプのミスはありましたが、このフリーにかける、勝負にかけるオリンピックチャンピオンの意地を見た、そんな演技でした。6分間の練習でも4回転サルコに少し不安を残すかなという感じだったので、大丈夫かなと思ったんですけど、しっかり綺麗に着氷しましたね。素晴らしかったです。小田さん、昨日あれだけの、はい、まあ、ジャンプのミスがあって、本人も正直表情にも動揺がありました。その中でこの演技というのはどうご覧になりますか。いやー、素晴らしい。これだけ難易度の高いジャンプ構成を、まあ、一つトリプルアクセル、トリプルトーのところがシングルトーループにはなってしまったんですけれども、はい、あとルッツの転倒ですね。転倒あったんですけれども、はい、まあ、これだけしっかり4回転も回ってトリプルアクセルも飛べっていうのはすごいですね。本人の新しい挑戦、後半の4回転も含めたフリーで3つ4回転を入れるという、まあ、この4回転に関しては本当に見事な結果を出しました。
そのプログラム自体もこう本当にこうターンをしながらであったりステップを踏みながらのプログラムなので、普通に飛ぶよりもやはり体力面ではきついんですけれども、はい、でもしっかり最後まで、最後のハイドロブレーディングですね、コリオシークエンスで、はい、見せてくれたところもスピードを出してしっかりポジションキープしてましたし、非常に良かったんじゃないでしょうか。いや、どれだけの本当に得点が出るのかという感じなんですが、これだけ難易度の高いプログラムを、はい、これだけこなせるというだけでもすごいと思います。今後の課題としてはそのトリプルアクセル、トリプルトウのところですね、はい、ちょっとトリプルアクセル降りた時に重心が後ろに行ってしまったので、トウが思ったよりも早くついてしまったのでタイミングが合わなかったのかなというところでしたけども、しかし後半の4回転のコンビネーション、この表情をご覧ください。まあ、本当にタフなプログラムに向けて本人は体力的にも強化をしてきました。ちなみにフリーに限っては世界最高得点というのは 196.75 という、まあ、パトリック・チャンの記録が残っていますが、まあ、本当にこのプログラムがこれからどれだけ今シーズン育っていくのかというのが、まあ、本当に楽しみです、まあ、かなりの高得点が期待されますが、さあ羽生結弦笑顔が見えました。注目の得点です。負けんな、気持ちにエール、真っ赤なガーナ。みんな、キシリトールホワイトしてる？ホワイトしてます。ホワイト噛んでます。ホワイトしてません。いつも科学笑顔にキシリトール。ホワイト。トップはパトリック・チャン、そして2位に羽生という状況で、さあ残るは日本の村上。いつも通りです。疲れた。いつも通りです。I have all the skaters. Patrick. Hey, good job. Good job. I heard it before I said it, so. Good job. Good fight. Thank you. I was like, well, for the best for me. Hi. のショートプログラム、ジャンプのミスで出遅れた羽生結弦、それを気迫あふれるフリーで挽回して見事銀メダル。村上大輔も堂々の銅メダル。パトリック・チャンは復帰第一戦を最高の形で終え、地元開催に花を添えました。さあ、明日は女子フリースケーティング、第一戦のアメリカ大会に続いて2大会連続の男女ダブル表彰台なるか。エキシビションと合わせてたっぷりお届けします。この放送はキューピーと御覧のスポンサーの提供でお送りしました。氷上サバイバル世界一決定戦、世界女王トゥクタメシェワに村上佳菜子が挑む。そして羽生結弦も登場。グランプリシリーズ明日午後3時。